次の日、遺体で見つかった。殺されると分かってたのに、助けられなかった。僕は後悔した。もっとできることがあったはずだと。僕は誰からも必要とされていなかった。職場でも妻にさえ。そんな中で真由美だけが僕を認めてくれていた。その真由美が殺され、同じ犯人がまた女の子を手にかけた。僕は悔しかった。自分が何もできないなんて許せなかった。真由美さんのこと本当に好きだったんだ。好きだったさ。結婚の直前、妻が芸能界で大当たりしたんだ。嬉しかったけど、暮らしはギクシャクし始めた。ちょっとわかるかも、そういうの。真由美とはその頃出会ったんだ。選挙でうちの先生に取材があった時に。彼女は看板アナだったけど、ローカル局勤めで、仕事に対する気持ちが僕とよく似てた。同郷だから話もあって、まずいとは分かってたけど、親密になるのを止められなかった。僕にはそれしか生きがいがなかった。小西咲さんが遺体で発見されてすぐ、また別の女の子が映った。君だよ。次はこの子がさらわれて殺される。真由美やあの子のようにはしたくない。今度こそ絶対。相手はどこの誰ともわからない殺人鬼。そんな奴から守るにはどうすればいいか、僕は必死に考えた。説得無理だ。怪しまれて僕が捕まったら誰が救うんだ。テレビの中の少女は楽しみに僕に笑いかけているように見えた。そして思ったんだ。自分にはテレビの向こうへ入る力があるらしい。なら殺される前にそこへかくまうことができるんじゃないかと。そっちは安全ってことなのか。そうなんだな。テレビの中の少女はそんな僕にまた微笑み返したように見えた。そうとも、たとえどんな場所だろうと、むごたらしく殺されるよりはいい。ほとぼりが冷めたらまた出してあげればいい。テレビの中なら絶対に見つからない。頭で全てのことがつながった気がしたんだ。この力は真由美がくれたんじゃないか。二度と自分のような犠牲を出さないように。そして救うことは僕の使命なんじゃないか。ただ問題もあった。被害者は事情を説明しても理解するはずがない。一度試してそれで苦い思いもした。それならもう連れ去るしかない。使命ならやるしかない。そう思ったんだ。真由美、僕に力を貸してくれ。真夜中テレビに映った人が殺されると思って、助けるために私たちをさらった。使命って何よ。思い込みってこと。なんでそんな勝手に信じちゃうわけ。自分がやるしかないと思ったんだ。警察にも電話したけど信じてもらえなかった。仕事柄の土地勘、トラック、目立たないこと、運送業であることを使えば全部やれると思った。自分にしかできないと思った。でも僕は救えてはいなかったということか。こちらで霧が出る日、テレビの中の世界にいると死んでしまうんです。天城さん以降、あなたが救ってきた人はあなたのせいで死んでいくところでした。
僕らを本当に救ってくれたのはここにいる仲間たちです。やはりそうか。あの子を追って自分もテレビの中に入った時、僕は初めて自分のしてきたことに疑問を持った。七子ちゃんの時ですね。警察に追われ逃げたい気持ちもあった。それでもあんな小さな女の子だけは何としても救わなきゃって、そう思って後を追ったんだ。ところが実際に入ってみたテレビの中は、思ってたのとは全然違う異様な場所だった。救った君たちが日常に戻ったのを知っていたから想像もしなかったんだ。まさか自力では出ることさえできない場所だったなんて。いや、この言い方は卑怯だな。多分僕は内心では危険だと気づいてたんだ。出なきゃ君たちになんて会いに行かなかったろう。俺たちに会いに？待てよ、それまさかジュネスでバンドやった時の。ああ、救った君たちがなぜ一緒にいるのか、何をどこまで覚えているのかが知りたくてね。けれど結局何も言えずに逃げ帰った。きっと僕は後ろめたかったんだ。そんな無意識に抑えていた疑いや不安が自分もテレビに入って一気に吹き出したわけだ。気が変になりそうだった。いや、実際おかしくなっていたと思う。あとは知っての通りさ。気づいたら病院のベッドにいた。あなたは本当に救おうとし続けていたんですね。でも僕はその方法を間違ってしまった。ずっといつか自分も政界に出て社会の役に立ちたいと思ってたんだけど、その仕事も愛する人も失って、僕に残されたのはこの力だけだった。向こうを聖域か何かだと信じ込んで、無意識にヒーロー気取りだったんだよ。僕は映ったものをまるで疑わず、信じたいように信じてしまった。自分の頭で考えなかった。だから守れなかったんだね。全て僕の責任だ。仕方ないか。でもそれじゃあ済まされない。罪を逃れる気はない。覚悟ならできてる。誘拐だけでも重罪、それにたくさんの人を危険にさらしたからね。すまなかった。真夜中テレビに向こうの世界、あんなもの正しく理解できない方が普通です。僕らこそ謝らないといけません。感情に目隠しされて一歩間違えば全てあなたに押し付けてしまうところだった。救済を始めてみたら実際死体が出なくなったわけだからな。やればやるほど自分は救えていると信じるようになったか。実に滑稽だな。僕はすまない、少し疲れたみたいだ。何してるんだこんな大勢で。失礼、すぐに出て行きます。待ってくれ、お願いだ。必ず犯人を見つけてくれ。あの世界を知る君らにしかできない。決まりですね。彼は殺人は犯してない。最初の二人を向こうへ放り込んだのは別の誰かです。さあ、とっとと出るんだ。搬送が近いって言ったろ。何かあったら困るんだよ。ったく。
小僧ら、二度と来るなよ。七子ちゃん苦しそう。必死に戦ってる。クマくん最後に見たのってここだよね。あんなに七子ちゃんのこと心配してたのに。ったく、犯人探さなきゃなんねえって時に何やってんだあいつは。警察はもう動いていませんし、全て僕たちで調べるしかありません。改めて小西さんと山野アナの件に絞って情報を集めましょう。でももう半年以上も前のことだよね。今さら新しい情報とか出んのかな。けど弱音吐いてらんないだろう。今は真相を理解してるのは俺らだけなんだ。それに今だから思い出すことってのもあるかもしれないだろう。明日手分けして街中聞き込みしようぜ。で夜に集まって結果を報告だ。クマさんのことも何かわかるといいな。解放せよ、解放せよ、欲望を、衝動を。理由も根拠も臆病者の言い訳に過ぎぬ。解放せよ、心の声を、内なる叫びを。潰した喉と引き換えに生きる証を掴み取るのだ。何なの？本物の警察みたいにうまくはいかんね。一日中歩き回ったけど大した収穫はなし。私も同じ。真犯人どころか事件に関する話自体全然出てこなかった感じ。
右に同じ。てか私の場合、こっちが質問攻めで全然本題に入れないんだもん。死ぬほど面倒だった。はぁ、こんな狭い町で誰にも見られてないとか、犯人どんだけ巧妙なわけ？どうする？とりあえず肉丼一つ。そうじゃねえだろ。けどまあ、食べてからにするか。俺、カニ玉チャーハン。じゃあ俺はチャーシュー麺倍盛り。さてと、お腹も膨れたところでさ、みんなが聞いてきた情報、少なくてもとりあえず交換しとこう。で、まとめると、新しい情報は特になし。以上？最初の2件について警察は、初動の聞き込みに異例なほどの人数を割いてました。それでもこぼしたような情報を半年以上も過ぎて拾うというのは、やはり難しいですね。まず不審者の目撃証言がない。小西さんはともかく、山野アナには熱狂的なファンもいたようですが、状況は同じです。てか聞いても聞いてもそっちのけで、どいつもこの霧のことばっか言いやがる。あと真夜中テレビのことばっかり。クマのことは聞いてみたけど誰も知らなかった。もう本当どこ行ったんだろう。ナオトの方は何かないわけ？新しい推理とか。新情報まるでなしとなるとどうにも。ですがこの町のどこかに全ての条件を満たす人物が必ずいるはずです。小西さんと山野アナの二人と何らか接点があって、しかも僕たちの行動をある程度継続的に把握することができて、何より先輩の自宅に怪しまれずに近づけた人物。ちょっと考え直してきます。雪だ。道理で冷えるはずですね。さっぴー。でも確かにこっちのが頭が冴えて推理も働く気がするな。あ、もしかして雪か？こんだけ霧が濃いとせっかくの雪も紛れちまってよく見えないな。どうした？Thank you.
あの人がどうかしたのか。足立刑事ですか。確かに警察関係者というのも一つの考え方ですね。目撃証言が不自然に少ないことの説明もつく。生ためのトラックが証言に出なかったのと同じです。こんな小さい町じゃいろんな人に私的に顔知れてたりもすんだろうしな。まして肩書きが刑事じゃ怪しい人物としては浮かんでこねえな。あるいはそれを利用すれば情報を隠すことだって可能かもしれません。そっか、聞いてると一応ありだな。けどってことはつまり足立さんかもってこと。足立だぜ。絵に描いたみたいなあのヘタレ刑事だぜ。俺たち本当に真相に近づいてる。実はその足立刑事についてですが、なんというか、実は以前から何かがどうも引っかかってて。引っかかる？ただの気のせいかもしれないし、何とも言えな。くしょ。いやー、寒っ。もう十分冷えたよな。中戻ろうぜ。足立さん？そんな、だってあの人山野アナの身辺警護だって言って。まさか来ていたんですか、山野アナの宿泊中に。山野さんがうちに泊まってた時、マスコミが宿まで押しかけたの。その時足立さんが身辺警護って来て、有名人は大変だって中井さんが話してた。身辺警護、宿泊はしなかったんですね。足立さん、山野アナのこと知ってたのかな。山野アナのことは分かんねえけど、あいつに声かけられた女クラスにいるらしいぜ。昼間聞いたんすよ。ま、警察なんざあんなもんって思ってたし関係ねえって思ってたんすけど。山野さんの死体発見者である小西さんにも足立刑事は何度も聴取しています。情報が少ないゆえだと聞いてますが、アリバイの固い発見者を何度も聴取するというのも不自然ですね。他に目的があったとか。それが二人と足立さんを結ぶ線。考えてみりゃ足立さんと俺らって結構いろんなとこで会ってるよな。その度言い過ぎちゃったとかって警察の内情話してたけど、あれって俺たちを踊らせるためだったとか。脅迫状だって簡単にポストに入れられる。っていうか証拠隠滅もできるよね。じゃあ本当に足立さん。とにかくあくまで可能性に過ぎませんし、すぐに確認した方がいいですね。どうもお世話になってます、白金です。事件のことで少し気になることがあるので足立刑事と連絡が取りたいんですが。え、搬送これから。あ、はい、どうも。搬送って。足立刑事は生ための搬送準備で病院に行っているそうです。すぐに向かいましょう。あれ、君たちなんでこんなとこに。そうだ、堂島さん知らない？病室から抜け出したって言われて。いくら釘刺してもすぐどっか行っちゃうんだから。やれやれ、生ための搬送も終わったし、これで帰れるはずだったんだけどな。搬送終わったんですか。前から思ってましたけど、ずいぶん急ぐんですね。だってほら、堂島さんや奈々子ちゃんとこのまま一緒じゃさ。君たちだってその方が良かったろ。それより君たちこそ何しに。奈々子ちゃんの病室はこっちじゃないよ。堂島さん来ないうちに帰った方が良くない。また捕まっちゃうよ。足立、生ためはどうした。なんだか今日はえらく騒がしかったが。堂島さん、こんなとこで何やってんですか。生ためならもう搬送しましたよ。報告しようと思って探してたのに。
搬送しただ？おい、誰がいいと言った？奴にはまだ聞きたいことが残ってんだ。堂島さん、勘弁してくださいよ。最初の2件の殺しが引っかかるんだ。奴は動機もいまいちだし、アリバイも固かったはずだ。証言で埋まった穴も多いが、そこだけは未だに引っかかる。まった刑事の勘ですか。でももう搬送しちゃったし、僕に迫られても困りますよ。君たちもさ、いい加減もう帰ってよ。警察の仕事の邪魔になるからさ。なんだよ、今日に限ってバカに仕事熱心じゃないか。いやだな、僕はいつだってちゃんとやってますよ。堂島さんも自分の仕事してくださいよ。おとなしく怪我を治すって仕事をね。お前ら、こんなところで何してる？確かめたいことがあってきたんです、足立さんに。山野真由美が消えた時のこと？消えた時って言われても、なんとも。見てたわけじゃないし、何ヶ月も前のことだし、急に思い出せって言われてもな。聴取？そりゃしたよ。遺体の第一発見者だからね。まあでも彼女何も知らなかったから、1、2回ちょっと話を聞いただけだよ。聞きたいことってそれかい？どうしたの一体。脅迫状？彼の家に届いたものです。今は警察に渡っているはずですよね。いや、よく覚えてないけど。おい、覚えてないだ？あれは鑑識と組んで調べるようにってお前に渡しただろう。忘れたのか？すいません、あの後すぐ堂島さん事故ったりして慌ただしくなったもんで、つい。それにあんなのただのいたずらでしょ。なんすか、急に質問攻めにして。なんなのこの雰囲気は。もう堂島さん、そろそろ病室戻ってくださいよ。そんなんだから怪我治んないんですって。君たちもとっとと帰りなさい。だいたい今何時だと思ってるんだ。じゃ僕は戻りますよ。署に戻って報告しなきゃならないんで。その前に最後の確認をさせてください。最初に殺された二人は実は生ための仕業じゃないとはっきり分かったんです。別の誰かが殺したんだ。足立さん、知りませんか？何を言ってるのか意味がよく。てめえなんじゃねえかって言ってんだよ。バカ言うな。そんなの生ためが全部入れたに決まってるだろ。今なんて。全部入れた？入れたとか入れないとかってのは何の話だ。お前、手口について何か知ってるのか？まさかこの前のテレビがどうとかってあの話。そうか、今わかりました。足立さん、実は僕は過去のあなたの言動の何かがずっと引っかかっていたんです。何とはわからなかったが、違和感があった。堂島さんの事故現場で僕が生ための日記を読んだ時のこと覚えてますか？未遂で助かって世に出なかった3件目以降の被害者も書かれてると僕が言った時、足立さん、あなたはこう言ったんだ。すごい、そりゃ決まりだねって。何が決まりなんですか？あの時警察はまだ事件に未遂のケースがあったなんて知りもしなかった。おかしいじゃないですか。しかも数日消息がつかめないなんて無数にあることだ。なのに僕が読み上げた名前に異論が出ないのもおかしい。答えてください、足立刑事。知らないよ。忙しいって言ってるでしょ。待ちやれ、おら！
アダチー、くそ、アダチおかしいな。確かにこっちへ逃げたはずなのに。畜生、どこへ消えやがったんだ。いたか。警備室に問い合わせた。誰も足立を見てないし、出入りの記録もない。この病棟からは出てないはずだ。必ずまだその辺にいる。ここから出てない？探したけどどこにも。あの野郎。堂島さん、まったくあなたって人は。すまん、ちょっと動きすぎた。直す気あるの？これ以上やったら交渉残りますよ。この前も大変だったの忘れたの？そうだったな、すまん。頼む、足立を見つけてくれ。このままってわけにはいかない。病棟から出てないってまさかとは思うけど。うん、多分そうだと思う。だって犯人なら入れるはずでしょ。こっから中に入ったってこと？逃げた方全部見て回ったからな。狭いし見逃さねえよ。相当追い詰められてましたから、中へ逃げ込んだ可能性もあるでしょう。でもこれでもし中にいるとなれば、逆に動かぬ証拠です。やろう、マジかよ。で、どうするんすか？ここから入るのは無茶だと思う。このテレビ使ったって確証まではないし、どこに出るかわからないもん。いつも通り昼にジュネスから行こう。大丈夫、万全にしてけばあんなヘタレ男一撃だって。ここはどこ熊か？どうしてここに先生が？そう熊か。不思議なこともある熊ね。熊は本当にわからないことだらけ熊。だけど気づいた熊よ。熊は今まで自分が誰なのかずっと考えてきた。けど見つからなかった。おお、最初から誰でもなかったクマ。あっちの世界には人間、こっちの世界にはシャドウ。最初からそれだけクマ。クマはあの世界にいた、ただのシャドウだったんだクマ。先生はいつも優しいクマね。気づいたクマよ。あの日、病院でクマはやっぱり何もできないんだって。そう思った途端、意識が遠くなって、気づいたら霧の中だったクマ。シャドウは人間の世界にはいられない。いちゃいけないクマ。どこまで歩いても何もなくて、もうどこにも行けないって思ったとき、車の音が聞こえた。そしたらここに、いろいろなことを思い出したクマ。クマの世界は人の心が影響する世界。その世界で生きているうちに、ある時一匹のシャドウに人の気持ちが芽生えたクマ。でも人とシャドウは全く違う存在だから、そいつは自分がシャドウってこと自分で忘れたクマ。忘れたくて、人に好きって思われたくて、だからこんな格好になったんだクマ。ほんと頭が悪いクマね。
前にもう一人のクマが言ったこと、結局あれが本当だった。クマ探したって誰でもない。自分なんて最初からなくて、人に好かれるためだけの格好だけつけたただの影、忘れていればよかったのに。思い出しちゃったクマよ。きっとクマはもうすぐただのシャドウに戻ってしまう。クマ、そうだ先生、いつか天国のナナちゃんに謝っておいてほしい。クマ、クマ、何もできなくてごめん、ごめんなさい。本当？ナナちゃんが、そうクマか、よかった、本当よかったクマ。それだけ聞けてよかった。安心したらなんか眠くなってきちゃった。ここは不思議な場所クマね。なんか落ち着くっていうか。クマの世界とも違う、何か少し懐かしい感じがする。クマ、もしかしてここは先生の夢の世界。クマか、そうクマか。でもクマはどうしてここで先生と出会ったんだろう。クマ、これからどうしたら。でも何をどう探せばいいかわからないクマよ。クマの頭じゃ考えてもわからないことだらけ。でも一個だけわかったクマ。クマ、先生に会えてよかった。でももう行かなくちゃ。ここはきっと先生の居場所。クマがいていいところじゃないみたい。さよなら先生。あなたがここに迎え入れたものは言葉だけではなかったようですが、ここは育むべき自我を持つお客人のための部屋。自我から離れた片割れでしかないシャドウなど近寄るべくもない場所。止まってしまった一つの石が水の力に動かされ再び流れの中へと戻る。大変興味深い。そろそろ出発するといたしましょう。車はまだ旅路の途中。ここに長居は無用でしょうからな。マーガレット、準備が整いました。発車いたします。やはりあなたは見込み通りの素晴らしいお客人のようだ。さあお戻りなさい。私も一層楽しみになってまいりました。ではまたのご利用をお待ちしております。どうでした？クマ君、いましたか？いないし、誰も見てないって。もうバカ、ほんとクマなんだから。事件山場だってのに。仕方ありません。今はとにかく足立を追いましょう。前より全然ひどいね。何これ、どこもかしこも前に来た時よりずっと嫌な感じ。急いだ方がいいかも。ちょっと待ってて、足立のやつ探してみる。俺らの世界もこっちもどっちも変になってるってことか。外の霧にもこのメガネ効くんだもん。普通じゃないよ。霧のせいで具合悪くなったって人
結構増えてるみたいだし、これからどうなるのかな。いる、足立、こっち側にいる。マジか、どっちだ、方角。待って、やはり自分からテレビの中に。決まりですね。この事件を引き起こした張本人は彼と見て間違いないでしょう。彼を捕まえればこの世界の謎も事件の謎もきっと解けていくはずです。じゃあクマくんの生まれのことなんかもなんかわかるかもしれないね。たく、こんな時にあいつ。クマはこっちにもいない。ダメ、足立もいるのはわかるけど足取りうまくつかめない。もうクマ、この肝心な時になんでいないのよ。ここは、そっか、結局戻ってきたんだ。ここにいたってクマ何の役にも立たないのに。ナナちゃん、ごめんなさい。クマ、クマさん、やっぱりクマさんだ。声聞こえたよ、頑張れって。お兄ちゃんたちの声も。ナナちゃん待ってて、すぐお医者さん呼んでくる。また眠ってしまったようですね。あのナナちゃん、さっき僕の声が聞こえたって、頑張れって。あの時奇跡的に持ち直したのは君やみんなの声が届いたからかもね。意識がなくても声は聞こえているものだから。僕やみんなの声、みんな。とにかく彼女の症状は原因も何もかもよくわからないことだらけでね。もちろん最善は尽くしているけれど、今のところ具体的なことは不明としか。不明。それじゃあまた何かあったら。もしクマが不明な存在ならどんな風に変われるのかも不明。それならクマが自分で不明じゃなくしていけばいいんだ。ナナちゃん頑張ってる、きっとみんなも今頃頑張ってる。僕はただのシャドウだけど、僕の声でナナちゃんも元気出してくれた。シャドウだからってなんだ、僕にもできることがきっとまだある。考えることやめちゃダメだ。だからここに戻ってきたんだよね、ナナちゃん。みんなのところへ戻らなきゃ。頑張るクマよ、ナナちゃん。またすぐ来るから。ダメ、わかるの相変わらず気配だけ。足立の場所はわからない。リセちゃん、クマがいたらな。あいつもう鼻聞かねえんじゃなかったか。探知の役に立つんか。立たないけど、なんだかんだ言って支えてくれるっていうかさ。騒がしいけど明るくなれるね、いつでも底抜けっていうかさ。楽観的ででもいつでも前向きでしたよね。大丈夫、ちょっとふらついただけ。霧がすごくてどうしても見通せない。今日はもうやめとこう、倒れたらやばいもん。久慈川さんが消耗しては仮に場所が分かってもまともに戦えません。夜も近づいてきています。一旦外に出ましょう。